8月28日の更新で、季節の行事、夏だ、暑いぞ、ロー追加。そういえばようやく起動し直した時に、あのコメント欄のやつとギフトコメントの表示オフの状態で再起動できるようになったね。ほんとあれ邪魔だったなんだこの伏せ字みたいになってる状態。熱くしてやろうか。お、ビッグツール今使う。キャスパ、あの機能さ、ギフトとかの、うん、なんかゲームを盛り上げるのにどうこうとかさ、そんな文言あったけど、あれで盛り上がるゲームっていうか良くなるゲームはないだろう。ないだろう。まあコメント欄みたいなもんと考えればなんだろうけども、なんかずれてるんだよな。精霊樹のコン。ゲームによってはさ、演出上、あの、タイトル画面じゃなくて、いきなりもうオープニングから始まるやつとかあるから、そういうのがね、やっぱり、雰囲気崩されちゃったりとかもあるし、やっぱ基本はやっぱデフォでさ、オフじゃないと、それこそあの、元からね、うん、集まれないコメント機能でもそうだけども、ネタバレっていう恐れがあるからね。あってもいいけども、オフ設定、デフォルトの方がいいんじゃないかな。まあでもデフォルトのまんまだと、その機能を知らずに終えるって人も多そうだからな。でもやっぱね、あ、足りない、タピオカが。うん。普通の動画のコメント欄とはやっぱ別物だよな。タピオカを集めてと。くらえい。ジョースターいいね。ここ結構レアものというか、いいティンポーが揃ってるな。タピオカ5万が地味に時間がかかるね。ジョースター、そしてまたタピオカ、タピオカ、ラストタピオカ。ふう、いや、しかし、いい報酬だった。8月29。焼肉の日。らしいね。夏だ、暑いぞ。ラー。に、脇道を追加。デレンデン工場に分魔装置。分魔ワイザー系の、新しいやつかな。分魔剣。これか。分魔装置。人法ガチャシ系の、これを、うん、これも出力を上げて、まだ全然やってないや。で、これで、とりあえず、5にしてと。間違えた。これね、経験値溜まってる時にやっちゃうと、すごい時間かかっちゃうからね。人法ガチャチケもこれで、時短ができると。経験値ものだと超経験値装置ね、たまに使ったりするけども、これも結構時間かかっちゃうからね。うん、これの時短ものとかもそろそろできたりするかな。脇道、これかな。男のピックツール50。あれかな、あのイベントの時に使い切っちゃって、もうここ1個目のこれがまず通れねえよっていう、消費量少ないけどもう取りようがないから通れねえよっていう人のための救済かな。それだけかな。あ、ある。太陽神。ピンクリボンパンツ。で、次は、今50だったから次5万。50だ。ここも割といいティンポー系が。ターボ燃料いいね。ターボ。ターボくん。要求数は同じっぽいな。うん。ターボ。いいね。ナイスターボ。ターボ。いいね。8月30日、ユーザーコラボズから、かげろうの塔開始。コラボしちゃうよ。私は限を超えたかげろうの存在。お、かげろうの青紅。まずうちさ、屋上で、
待ってるんだけど、登ってかない？新穀物神、憂鬱とスノーピア。久々だね、ピア使うの。チケットピア、デザートピア。まあだいぶね、うん、トロッコのおかげでこの辺りはちゃんと上げてあるんで。レインボー松明の、うん、あの上げるやつもさ、だいぶ楽にはなったけども、溜まりの方が早すぎてあそこも消費がなかなか時間がかかるようになっちゃったね。まあいずれまたこうやってね、要求されるときに集めるのが大変になって、その集めるための時短ものとかが実装されるんだろうね。カゲロウの塊魂、超スタームンピア。この先はアップデート待ち。8月最後の更新かな。カゲロウの塔の拡張、ここ結構美味しかったからね。宝箱の中身、この先も期待だ。ヒビアウェアみたいにちょっと生きてきた中でね、発音したことないものがこのゲームには溢れてるね。屋上で待ってるよ。感情、え、あ、粘り気の鍵、うわー、これ大変なんだよな。今日から9月1日の更新、カゲロウのタワーの拡張、そしてデデンデン工場のポクバリン MEC の奥に隠された粉砕機を追加。バリン、奥バリン。以下3章をまとめて粉砕すると何かを得る。失敗作の像を引いてブルックルったマシン、使いどころのなくなった毛が、しかし足りてない。あー気になる粘り気の鍵集めがあったんで全然進めてないっす。うおー、ここでもう100使っちゃうのね、やば。9月2日の更新、カゲロウの塔の拡張と夏だ暑いぞ太陽神脇道の追加。カゲロウの塔まだこの階層ですら途中なんだよな。粘り気の鍵が、これはあと300個必要かな。だねー、粘れない。粘りギブアップ。太陽神、キャッサバ、力水。ここの宝箱は何ざろ。サバント、チンポウ。同じく。粉砕機増幅機。サバンとチンポンはキャッサバ、焼きサバ、タピオカ。粉砕機増幅機はその名の通り、お、手に入るピンクリボンパンツ。ああ、ピンクリボンパンツが手に入るんだ。250になる。おお。カゲロウの塔の拡張がありまして。しかし、まだ俺はこの回すら終わっていない。ようやくね、粘り気が手に入ったんで。次も100個であれば、カゲロウのチンポを。よしよし。カゲロウが手に入る。これは早めにやっとくべきだったね。ややっほー、屋上へおいでよ。BP 待ちでね、手に入るとはいえ、うん。早めにやっておかないと、集まらないって感じだからね。待てばもらえるものだからこそ。で、この辺り、ここはあの、ミカチブロマイド中心となってるけども、もう一つのやつが、うん、他の回もそうかな。あの、ランダムらしいね。ここはどうだろう？ここは一緒か？どっちだ？この先かな？とりあえずここら辺はね、あの、切り替えで、要求物が、うん、ランダムになるっぽい。とりあえず何でもこいで。かげろまっすん。起動中です。停止です。絶ももちんと、かげちん。次は、屋上で待ってるよ。
これ屋上行ったらもうすごいウハウハなこと待ってんだろうな。カルシニウムと西パン、ここは多分両方ともうんランダムだろうね。マラ、マラ来た。関係性があるね。ダマスカス。ここはものによってはうん足りるでしょう。一部少ないやつもあるだろうけど、そしたら切り替えでね。うん、親愛、カゲチン、ニッケルがないけども、ジェラルミン、オッケー、カルシ、カルシファー、ニッケレない、ポコレル。バナジ、バナージ、シンコムでサバンチン、サバンチンにサバンチン、そしてここが拡張分、カゲロウの伝、かわいい、みんな屋上で俺のこと待ってくれてる。そしてターボ燃料、そっちのがきつい。9月4日の更新 10.99、 季節の行事、秋か、ジメジメ、海広い、追加、ブミか、ブミで行った方がいいかな。いいや、キノコで行こう。ブミってるー。マミ。バナナ、バナナ酒。懐かしいな。あの、お酒のね、生成するあの工場、設定もう、変えてないな。お？この宝箱の報酬は選択式だ。へぇー。なにこれ、ちょっと待ってみよう。でもこれぐらいの数だったら別に、どれ取っても他でリカバレるな。うん、ああここも飛車もアミカンジョーカー、へえ、ちょっとなんかの罠が隠されてるかもしれないからあえて放置しておこう。あとでまた回収、バナナ、カカオ酒、ここもだね。いやターボ燃料でしょ。今俺が必要なのはバナナ、リンゴ酒1個だけ。即答。これもあれかな、お酒変わる系かな、リンゴから、リンゴから、リンゴですね。アッポーですね。うん、ターボかな。8万あればね、ターボ燃料のところ通り抜けられるから。お、8万越したか。これ迷う。まだだ。バナナ？なんか、迷うけど楽しいね。うん。もうどれでもいいかなって感じにはなってきたけど、さっきも言った通り、これぐらいの数だったらね、いくらでも他でゲットできるし。そういう系統だね。レインボターボ、ソクトロ。ソクトロッコのね、時短消費物が欲しいですね。飛車もアミカン。そしたらアミカンかな。あとでね、手前のやつも取っとくよ。ラーメン、ラーメンかな。革命チップも楽にポンポン手に入るし。5000ぐらいだったらね。このターボ燃料は俺と同じく、カゲロウの塔で、あの階層で詰まってる人用かな。要求数は少なくて済んでよかったね。で、おー、チンね。あー、迷うね。チンとしてもらうんだったら、勲章ターボ迷うな。燃料使うところ、ね、ちょっと増えてきたから、ここで行こう。で、カゲロウの塔に行き、ターボ燃料、はい。カゲロウもね、時間経ったんで。サバンチン。
要求数はおそらく一緒でしょう。絶望級、絶望の桃。ターボ1万、かげろう20。かげろうちん。いいね。ナイス。季節イベント。デデンデン工場地下のキー。ここはアプデ待ち。ここか。工具。さっきのキーを使って入る。鉄筋。一度、改めてもう一回触れってことか。いいね。これらの、時短ものだね。鉄筋。こっち側またなんか増やしそうだね。革命の勲章とターボ燃料。よかった。足りた。で、いくつずつだ？おほー。いいねがっつりいける。10億ずつ。出力を上げても食事回数はプラス9999しかされないらしい。なるほどね。なるほど。ここでさらにどんどん出力を上げられるといいね。ここのさ、表記、どうにかしないとだよね、そろそろ。がっつり変えないといけなくなるだろうね、このステータス表記というか。まあ、こうやってね、かぶって、見えなくなってるのも、これはこれで面白くて好きなんだけど。